前代未聞ユベントスがプレミアからまさかのカップル獲得へ。ユベントスは、アストンビラのアリーシャ・レイマンと彼女の恋人ダグラス・ルイスを獲得するために、ダブルトレードで獲得を狙っている。ソース3オンサンデー。彼より彼女の方がユニフォーム売れそう。ユベントスの粋な計らい。ガチカップルなの？これは何か裏がありそうだな。取引の途中で別れたらどうすんだよ。素晴らしい愛の物語。移籍条件に交際が破綻した際の内容を盛り込むべき。これは賢い交渉術だね。どちらかが合意すればいいだけ。2年前の夏、アーセナルと個人合意したが移籍かなわなかった数ヶ月後、彼女がアストンビラにいるからここで幸せ的なこと言ってたな。3はここら辺をいじって報道しているのかな。遠距離恋愛は良くないもんね。